撃のキレが格段に増してるね。そのせいかな、体がうずうずしてきたよ。ではお手合わせなど願えませんか。いいね、望むところだ。一本勝負でいいかな。はい、それでは行きます。よし、行くぞ。発射。最後の一撃、少し大振りが過ぎたかな。残念、僕の負けだ。いえ、そうとばかりは言えないかと。フェイズ？エッジさんからのプレッシャーを受けただけで、この通り足腰がガクガクですよ。試合に勝って勝負に負けた、そんなところです。技術だけ磨けばいいというものじゃありませんね。また一つ学ばせていただきました。ありがとうございます、エッジさん。普通こういう対決では負けた方が何かを学ぶものなんだけどな。
やっぱりわからない。そのメガネのどこが今までのメガネと違うんだ？女の子の微妙な変化に気づかないなんて最低。ほらほら、もっと近くで見てみなって。なんだよ、やっぱり前と変わらないじゃないか。わっ、うわぁ、イエーイ、やったね、大成功。どうだいフェイ太郎、わかるかな。待ってください、もう少し近くで。わっ、何するのよ。そっちこそいきなり出てきて何を。こっちに来るのよ。そっちこそ。これはラブの4日、続きはいつ見られるの。眠いなら自分の部屋で寝た方がいいぞ。どうした？エータン、一緒にお眠してほしいのよ。え？じいちゃんはリムと一緒にお眠してくれたのよ。一人でいるとお胸がスースーするのよ。なんで僕が隠れなければいけないんです？リムル、もう子供じゃないんだから自分の部屋に行くんだ。ほら。寝ちゃったよ。
何してるんですか？うるさいのよ、フェイズ。リムはおねむしてるのよ。眠いなら自分の部屋で寝ればいいでしょ。エッジさんに迷惑です。フェイズには関係ないのよ。リムはエータンとおねむしたいのよ。リムルは甘えん坊なんですね。リムは甘えん坊じゃないのよ。一人で寝られないなんて甘えん坊のお子様ですよ。フェイズのバカ。もういいのよ。リム一人で寝るのよ。失礼します。二人ともどうしたんだろうな。喧嘩するほど仲がいいってこと。なんだよそれ。重力場二乗発生。この数値はそんなありえません。これではブラックホールです。現在の状況こそが全てだ、ミスターフェイズ。では通常空間にブラックホールが出現する事象について。
自分の推測を交え説明し、悪いけどその講義は後回しにしてくれ。今大事なのはこの場を離脱することだ。レイミ、30秒ちょうだい。緊急ワープの重力変異を設定するわ。エンジさん、前を。真っ黒、もくもくなのよ。あれがブラックホールか。カルナス、制御不能。レイミ、ダメ、間に合わない。みんな、無事か？ええ、なんとか。ビューン、ドーンって楽しかったのよ。やれやれ、本当に君という人は。確かにブラックホールに捕まったはずだが、事象の地平線を越えたのか。いや、そんなことはありえない。偶然にも静止限界面が存在するブラックホールだったのか。一種のワームホール状態での脱出といったところか。何にせよ脱出できたことは奇跡としか言いようがないな。嘘だろう。いや、自分は嘘を言わない。嘘でしょ。ミス・レイミまでそのようなことを。これは僕たちの故郷、地球じゃないか。間違いないのか？ええ、何度やってみても答えは同じよ。星系座標はほぼ一致しているわ。紛れもなくこの惑星は地球よ。そうか。ここエータンとレータンのお家なのよね。でも二人ともあんまり嬉しそうじゃないのよ。嬉しくないというよりも困惑してるんですよ。この状況で故郷の惑星にたどり着けば戸惑うのも当然だろう。それだけじゃないんだ。私たちの地球と微妙に差があるんです。これは恥を承知で話すんだけど、僕やレイミが生まれる少し前、地球で史上最悪の大戦が起きたんだ。結果地上は激しく汚染され、人類は地下深くで生きることを余儀なくされた。それは僕たちが生まれてからも同じだ。汚染された環境は今も改善されてない。まあだからこそ宇宙に飛び出したんだけど。でもこの地上には汚染の形跡がないんです。正確には全くないとは言えませんが、人が生きていける環境ではあるんです。地球を滅ぼしかけたあの大戦がまるで起きていないみたいに。確かに当然のことが当然でないというのは少しばかり引っかかりますね。それともう一つ、僕たちが所属している USTA の本部と一切連絡が取れないんだ。ふん、解せないことが多いな。自分たちの知らないところで何かあったのかもしれん。何リムちゃん、みんな変な顔してないで早く表に行くのよ。エータンとレータンのお家見たいのよ。あ、それはちょっと。そうだな。エッチ？外気に問題なさそうだし、船の外を見てくるよ。
誰かに会えるかもしれない。では僕も一緒に行きます。自分も同行しよう。科学者として興味深い。ああ、リムルはレイミとお留守番だ。留守の間リムルをよろしく、レイミ。了解。あんまり無茶はしないでね、エッチ。そのように努力します。うん、自分も任されよう。いや、なんで二人が答えるんだよ。フェイズさんとバッカスさんがついていれば安心ね。ちぇ